うまい飯があるところにうまい酒あり。美食の宝庫土佐高知で同じく豊かな風土に育まれた土佐酒とのマリアージュを提案。それが蔵で会いましょう。高知にある全18蔵を巡り、そのマリアージュを作るべく土佐の地に降り立ったのは料理研究家の服部幸男先生。2022年に全国新酒鑑評会で金賞率全国1位に輝いた今注目の土佐酒と高知の食材を使ってどんなマリアージュを生み出すのでしょうか。今回服部先生がやってきたのは日本屈指の清流が流れる仁淀川エリアの佐川町。 NHK の連続テレビ小説「らんまん」の主人公のモデルとなった植物学者牧野富太郎の生まれた地です。ここに日本全国から高い評価を得る高知18蔵で最も創業の古い蔵があります。竹村社長、どうもどうも。すいません、今日は。いえいえ、どうも。どうもどうも、すいません。お帰りなさい。どうもありがとう。3回来たら土佐人なんで。お帰りなさいでじゃあもうございます。一回来なきゃいけない。迎えてくれたのは司ボタン酒造の竹村明彦社長。司ボタンは全国新酒鑑評会で最高位の金賞を1965年以来36回受賞。まさに土佐を代表する酒蔵の一つ。どうぞ。まずはその歴史を感じられる場所へ。こちらが司ボタンの1号蔵と言いまして、1号蔵はい。何年前なんですか、これ。うちで現存する一番古い建物ですから180年ぐらい前、江戸時代の末期ああ、そうですか。の建物ですね。あまあこちらは貯蔵蔵に現在はなってまして、出来上がったお酒を貯蔵する、まあ一年中大体20度以下になるように貯蔵してます。司ボタン酒造の創業は1603年。その酒は名宰相にして美食家でもあった吉田茂も愛飲。さらにあの土佐の英雄とも他の蔵にない深いつながりが。うちの本家になりますね。こちらが実はこちらのご本家にずっと所蔵されてます龍馬さんの手紙、本物あ、です。本物ですね。ああ、そうですか。まあ甥っ子の高松太郎宛てに手紙を書いたものを掛け軸にしたっていうことですね。実は龍馬さんの本家って高知市内で最大にあって酒造りもやってたんですね。うちの佐川の酒蔵と最大に酒蔵の頻繁な行き来がで、そういった非常に縁もあったということで遠赤関係もあった可能性も高いと言われています。そんな龍馬にちなんだ一本のお酒があります。千中八策。明治新政府の在り方について龍馬が千中で考えた8つの策。そこから名付けられた司ボタンを代表する銘柄。超辛口なので非常に糖分が少ないです。なので若干薄く感じると思いますけれども、料理に合わせた時に余計に料理を引き立てると思いますよね。僕のイメージとしてはお料理と合わせた時にこの酒が出汁みたいになって、その料理の素材の良さを下から支えて押し上げてくれるみたいな。また僕は一つ増えましたよ。好きなやつが。土佐酒の王道を行く辛口で数々の著名人からも愛されているお酒です。しかし司ボタンは昭和の初めまで全国的に脚光を浴びるお酒を生み出せていませんでした。その原因は
こちらがうちの仕込み水で仁淀川水系の地下水になります。軟水の柔らかいお水なんで、酒造りには不向きと昔は言われていたんですね。そう仁淀川をはじめとする高知の水の多くは軟水。元来日本酒の仕込み水といえば硬水。溶け込んだミネラルが酵母の栄養分となり発酵が活性化。輪郭のはっきりした辛口の酒に仕上がりやすくなります。逆に軟水はミネラルが少ないため発酵力が弱く、酒造りに不向きとされていました。蔵によっては軟水にちょっと薬を加えて硬水にして使うとか、軟水で、そのまま仕込んでちょっと失敗したりとか。そんな常識を疑ったのが3代前の社長竹村源十郎。難しくとも高知の水で地元ならではの優れた酒を作れないか。その答えを求めて全国の酒蔵を巡りました。そして5年、源十郎はついに軟水での酒造りに最適な方法を発見。それはここらは軟水なんじゃそうな。軟水？高知と同じく軟水の割合が大きい広島。しかし明治20年代、画期的な広島流軟水醸造法により軟水を用いることでふくよかできめの細かいお酒を生むことに成功していたのです。そこで源十郎は広島から杜氏を招き、清流仁淀川水系の水を生かした酒造りに挑戦。全お酒がですね、よりきれいになり雑味が少なくなっていったと思われますね。やがて挑戦は実を結び、司ボタンは数多くの賞を受賞。全国にその名を轟かせたのでした。そんな司ボタンのお酒は一体どんな料理に合うのか。佐川町の隣町の越知町の名店、花でございます。まずは竹村社長の最高のマリアージュを実食。これがですね、純米の冷やおろし司ボタンの秋限定の冷やおろし、熟成したお酒です。熟成してるので旨味が乗ってる。そう、実は日本酒にも旬があるのです。日本酒造りは秋の新米を原料として一般的に10月から3月頃まで行われます。冬は搾りたての新酒の季節。若々しく刺激的な味わいです。春はフレッシュで春霞のような薄濁り酒。夏は冷やすことでより清涼感が増す生酒の季節。秋はうまみたっぷりに熟成した冷やおろし。ということで、今頃の秋が旬の食べ物っていうのは大体うまみが乗ってる、ものが多いですよね。なのでバッチリなんです。竹村社長のマリアージュの極意、それは旬のお酒と旬の食材を合わせること。秋はお酒も食材もうまみ豊かなものを選び、お互いのうまみをより一層引き出して味わいます。では早速、お料理をお願いいたします。これは何だと思いますか？これは知ってますか？カニでしょ？カニはカニ。カニね。カニはカニ。カニはカニでもね、上海ガニと同じ種類なんですよ。さすがです。そうだねもう当然です。高知ではつがに。つがにね。川に生息する高知の秋の味覚、つがに。これ仁淀川。仁淀川。これってこんなに大きいのよ。これをバリッとバリッと取るわけ。こんなにね、これ卵がもう出てきちゃってるけど、そしたら今度はこれをですね、こういうふうにやるんですよ。さすがですね。先生、ハサミもありますんで。本気で食べてます。本気で食べてますよ。二人とも本気で食べてますよ。めっちゃ飲み食いしてますよ。この味わいはね、
初めての衝撃。僕はね食べたことありますよ、はいね、あるけどね今回はね茹で方がいいのかね酒がうまくしてるのかねこれいやいや小笠さんの腕もこれ何で茹でてるんですか？要はね、ええ、内緒お願いします。内緒内緒だけど言いましょうか。内緒やけどお願いします。隠し味ではい味噌。味噌。あ、味噌入れてるの？醤油かと思う。おーほしかしこれさっきからねかじってるけど本当にねこの冷や殺しうまい。津軽料理でもう一品。あ、はい。ではお願いいたします。これがですね、津軽汁でございます。汁。そうですね。今日は特別にですね、越知町で津軽汁名人と言われている方にわざわざ来ていただきました。あらまあ。高知の郷土料理津軽汁。津軽を丸ごとミキサーにかけ、殻が入らないよう丁寧にこして、そこにシャキシャキとした食感の琉球をたっぷりと。スポンジ状の繊維にカニのうまみが染み渡ります。最後に醤油で味を整え、濁りができたら出来上がり。そうめんとともにいただきます。津軽のうまみを余すことなく味わえる一品。服部先生いかがですか？カニのね味噌のねうまみっていうのが残ってて、そうめんを美味しくね食べさせる。これ合わないなんて絶対言えないね。合うよ合うよ本当に。うまみとうまみで合わないわけがない。うまみの相乗効果ですよね、先生。もう今まで食べた津軽汁の中で一番うまいです。それ最高や。僕はね今までねこのカニの汁をねはい。食べたことないけど、だけどね一番うまいや。ありがとうございます。これ本当本当。服部先生が選んだ司ボタンのお酒は？冷やおろしにねやっぱりカツオはね欠かせないもんね。そしてこれトマトが合うんだな。お酒は竹村社長のおすすめ。熟成してうまみをたっぷり溜め込んだ秋限定冷やおろし。選んだ食材は今が旬の脂がのった戻りがつお。うまみとうまみを掛け合わせた秋らしいマリアージュを狙います。そして司ボタンがある仁淀川エリアから全国区の人気を誇るフルーツトマトをチョイス。しかしトマトをどう使うのでしょうか。後日完成したマリアージュを司ボタンの皆さんに味わってもらいました。カツオっぽいですね。トマトソースかな。そう見たことないですね。カツオのたたきにもなんか塗ってますよね。こうきたかっていう感じですよね。服部先生が考案した一皿、その全貌とは。まずカツオのたたきの下に敷かれたのはトマトソース。フルーツトマトのジュースに塩、オリーブオイル、ワインビネガーを入れてミキサーへ。うまみ成分豊富なトマトがカツオとお酒の味をもう一段引き上げます。カツオにはハケでからしマヨネーズを。実は江戸時代カツオはからし醤油で食べるのが一般的でした。服部先生はそれを再現。醤油ではなくマヨネーズで現代風にアレンジしました。そしてカツオの上にはカプレーゼ。その狙いは？カプレーゼはねおつまみ代わりやのというのはね戻りがつおとマヨネーズを使った部分と両方食べるとやっぱり油が強いっていうか、そういうことでねトマトとねチーズ両方食べるとねさっぱりする。カツオとトマトをふんだんに使った一皿。司ボタンの皆さん、日本酒との相性はいかがです？面白い。でトマトうまみがあるじゃないですか。日本酒がバッチリですね。で
いつも食べてるカツオの魚っぽいところがあんまりないんで、ちょっと肉っぽい感じがして、このお酒酸があるのが、西日本のお酒の特徴でもありますんで、やっぱり肉にね合う感じのお酒だと思うんですよ。さっきうちの杜氏が言ったようにマヨネーズかなんかが塗られてるので余計に肉に近づいてる感じが、これはもう日本酒しか合わない料理なのではないかなと。そして実はもう一つ、服部先生はあるマリアージュを考えていました。司ボタンを代表する超辛口の戦中八作、熟成させてうまみをたっぷり溜め込んだ秋季限定冷やおろし。実は前回ソーダガツオの、容疑だね。新子と言いまして、竹村社長のおすすめとしてメジカの新子とのマリアージュを実食させてもらったのです。この酒に本当合うわ。もうすごい感触ですよ、まさか。服部先生が考案した戦中八作を使ったマリアージュとは。おお、いい香り。カツ丼とか日本酒に丼を、しかもこれはからしですか。からしっぽいですね。うまみのあるお酒と出汁を吸ったうまみたっぷりのカツ丼とのマリアージュ。そこにはさらなる狙いが。丼物っていうのはね、食材一つ一つ取ったらね、酒のつまみにもなるんですよ。最終的にはご飯まで食べられるというね。さらに添えられているからしをつければ、からしがあるおかげで酒本当にいけますよね。からしがあると絶対からしはすごい絶対飲みたくなります。戦中がすごく美味しくなってますよね。さらにびっくりですよね。うまみのあるお酒はうまみのある料理とともに。さあ服部先生、次はどの蔵で会いましょう。